大森先生が頼りだよ。本当にこのクリニックがあってよかった。患者さんたちからの感謝の気持ちが何よりのご褒美だ。具合悪くて来たはずなのに、先生の顔を見ると安心するよ。町医者をやっていて、こんなに嬉しい言葉はない。一人一人と向き合いながら、問診というよりも対話をしつつ診察している。でも本来、先生の専門は外科だそうじゃないか。大きな病院で働いてたんだろう？そう。このクリニックに来る前は、ある特定機能病院の外科医だった。他の病院でこれ以上の治療ができないと宣告された患者が、高度医療の提供を求めて遠方からも来院していた。優秀な外科医を指名するには、数ヶ月先まで手術の予約待ちが常態化するくらい。もちろん、その中にはいつ急変してもおかしくない患者もいる。外来では待合室で2時間以上待たせた患者も数分で診察を終える。効率よくさばいていかなければ病院が回らないからだ。外科医としてはパズルのように次から次へと手術スケジュールが組まれてこなす日々。一人の患者にじっくり時間をかけて向き合えないことには多少不満があった。だけど先進医療を取り入れているので外科医としての腕が磨けるし、やりがいも感じながら仕事をしていた。あの日が訪れるまでは。午前の診療を終えてクリニックを一旦閉める。俺は患者との会話から久しぶりに特定機能病院時代を思い出していた。当時の怒りがぶり返して昼飯を取る気にもなれないほど、およそ3年半前の嫌な記憶が蘇ってきた。当時、俺が主治医を務める患者の中にも何ヶ月か手術の予約待ちをしてくれている方もいた。ある一人の患者、内村茂明さんが紹介状を持って来院した時もそうだった。彼のかかりつけ医は自分の手には負えない症状だと告げて、俺のことを推薦してくれたらしい。通院するには骨の折れる距離だったが、かかりつけ医を信じて通院を決めたそうだ。俺は内村さんの主治医となり、うちの病院で行った精密検査の結果を受けて、考えられる治療法や手術の説明を丁寧にした。俺を信頼して身を任せてくれた内村さんのためにも、俺を推薦してくれたその医師の期待に応えるためにも、気合を入れて準備した。しかし、やっと内村さんの順番が回ってきた手術日当日、院長がVIP 患者を優先しろと差し込んできたのだ。VIP 患者は有力者で、病院に多額の寄付をしている人物だった。確かに、その VIP 患者も手術を要する病状だったが、緊急に対応が必要なものではなかった。何より、何ヶ月も順番待ちをしてくれた担当患者に申し訳ないからと断った。社会に貢献するお仕事をなさっている方なんだ。彼の療養期間が延びてお仕事が滞れば社会の損失なんだぞ。院長の言い分は到底受け入れられないものだった。VIP 患者だからって横入りが許されていいのか？いや、いいわけがない。院長にその旨を伝えると、歯向かった俺に対して怒り狂った。では、今後一切その患者のためにうちの手術室は使わせない。理不尽な言い分だった。では、VIP 患者の執刀は他の先生にお願いすると言って、俺を担当から外すなら理解できる。まあ、それも大人げない判断ではあるが、院長は怒り狂いながらも、冷静な金勘定はできているようだ。VIP 患者のご指名は君なんだから、大森くんに執刀してもらわないと困る。院長は、VIP 患者のご機嫌を損ねて多額の寄付金が入ってこないのは困ると判断したんだろう。君も怒りに任せて手抜き手術なんてしてみろ。この業界自体から干してやるからな。
院長は怖い顔をして脅してきた。俺は人の命を預かる医師だ。外科医としての誇りもある。どんな患者に対しても手抜き手術なんてしたことはないし、するつもりもない。馬鹿にするな、と再び怒りが湧いてきた。でも、このままでは内村さんがとばっちりを受けることになる。内村さんには俺が執刀すると約束したし、俺も彼が回復するまで責任を持ってみたいと思っていた。だけど、この状況では、俺は今日、VIP 患者の執刀をせざるを得ないだろう。頑固な院長は単価を切った手前、俺が交換条件を出したところで、発言を撤回する気はなさそうだし。そもそも、手抜き手術なんて単語が容易に出てくる院長のいる病院で、他の先生に執刀をお願いするのも戸惑われた。それに、内村さんのような症例での手術経験がある外科医も限られている。俺が唯一院内で尊敬している上司の外科医も、本日別の患者を執刀する予定が入っている。困り果てた俺は、手術に向けて医局で休憩していた上司に相談した。上司は医学部で同期だった教授がいる大学病院に頼み込んでくれて、内村さんの転院が決まった。症状説明をすると、早期に手術の予定を組んでくれるそうだ。西川教授の論文を俺も読んだことがあって、俺よりベテランの優秀な外科医であることは承知している。内村さんの受け入れ先が決まったことに安堵して、彼に事情を説明しに行った。もちろん、VIP 患者を優遇するためとは言えなかったが、まるっきりの嘘はつきたくなかったので、病院側の都合でという言い方をした。内村さんは俺に怒りをぶつけてもいいはずなのに、何度も何度も頭を下げる俺を見て同情してくれた。本当は大森先生に俺の命を預けたかったけど、俺もサラリーマンだからわかるよ。上の判断でどうしようもないことってあるよな。うなだれる内村さんを見て申し訳なさがさらに募った。西川教授は俺よりベテランで優秀な外科医ですから、内村さんの回復を心より祈っています。転院の準備に来た看護師に彼のことを任せて、俺は VIP 患者の手術に向かった。無事に手術を終えた後、その VIP 患者が退院する頃に、大学病院の西川教授から、内村さんの手術が成功したという連絡を受けた。内村さんが転院して以来、西川教授とはたびたび連絡を取り合っていた。その後の定期連絡でも、術後の容体も安定していることを聞いてほっとしていた。そんな時、かつて自分が通っていた実家の近くのクリニックが廃業すると母から電話があった。実は幼い頃体が弱かった俺は、そのクリニックに散々世話になったのだ。医師を志したのも、そのクリニックの開業医、白鳥先生の影響によるところが大きい。白鳥先生のことを子供たちは白鳥先生と呼んでいた。小児から高齢者まで見るファミリークリニックで、基本的には内科だった。しかし、患者たちは足の捻挫でも何でも、どこかしら体の不調があれば、まず先生の元へ向かった。そんな白鳥先生が、高齢による慢性的な体調不良で、後継ぎもいないから廃業するのだという。医師を志すきっかけをくれたお礼が言いたいと思い、クリニックを訪れた。かなりお年を召していたが、医師としての凛とした佇まいは変わっていなかった。一人一人と医師と患者としてだけでなく、人と人として触れ合っている先生を見て、医師本来の姿を見た気がした。そして、このクリニックを頼っている患者たちを見て、地域医療の灯火を途絶えさせてはいけないと感じたんだ。西川教授から退院見込みを出せるまでに内村さんが回復したと連絡を受けた直後の出来事だった。これを境に、俺の中で今まで張り詰めていた糸が切れた。
院長への不満も溜まっていた俺は、今の病院を退職することを決意した。執刀を約束した患者の手術を数件抱えていたし、担当患者の引き継ぎに時間を要したので、退職までは約3ヶ月かかった。退院まで見届けられなかった患者たちが気がかりではあるが、それを言っていてはいつまでも退職できない。信頼している上司が引き継いでくれたので任せることにしよう。今日から俺は晴れて町医者だ。気持ちも新たに医師道を邁進することを誓った。数週間すると新しい生活にも慣れていった。引退した白鳥先生も時々顔を出し、待合室で患者たちの話し相手になってくれる。長年みんなのかかりつけ医だった先生の存在は、患者たちの何よりの精神安定剤になるからありがたい。先生自身も引退してからの方が体調が良くなったみたいだ。医師の仕事は重い責任感を伴う。クリニックには医師が一人しかいないので、病気の見落としは患者の命に関わる。そんなプレッシャーが知らず知らずのうちに白鳥先生の体に負担をかけていたのかもしれない。今の俺にとっては、それが負担というよりも充実感につながっている。患者たちと信頼関係を築き上げていくうちに、より深く一人一人と関わり合いたいと思うようになった。退院した数週間後には顔を忘れてしまう外科医時代とは大きな違いだ。3年後、町医者がすっかり板についた俺に西川教授から連絡が入った。内村重明さんの癌が再発してしまったという残念なニュースだった。それで、内村さんは大森先生に執刀をお願いしたいとおっしゃってね。西川教授の口から出た言葉は意外なものだった。もちろん、内村さんには、君が今クリニックに身を置いていることも話したんだが、死ぬかもしれない手術だから心残りをしたくないと。内村さんには VIP 患者を優遇して転院に至った過去の借りがある。その時の西川教授による手術では腫瘍を取り切れていたはずだ。今回の再発は不運としか言いようがない。運がいい悪いで命が左右されてしまうなんて患者にとってはたまったもんじゃないだろうけど。内村さんの要望を受け入れることは西川教授のプライドを傷つけることにならないだろうか、と心配していると。僕もね、大森くんがこのまま外科医としての腕を眠らせておくのはもったいないと感じているんだ。大学病院で一緒に働いてくれないか？思いがけない教授からのスカウトだった。内村さんの再発を聞いて、初めて俺にとっても彼の手術ができなかったことが外科医としての心残りだったことに気づいた。あの時のお詫びも兼ねて、彼の手術の執刀医を引き受けるため、大学病院で働くことにした。まずはクリニックの後任を見つけなければならないと思っていたら、教授の紹介で案外早く後任が決まった。噂を聞きつけて大学病院の若手医師が志願してきたそうだ。1ヶ月の引き継ぎ期間を経て、患者たちに惜しまれながら、俺はクリニックを去った。こうして俺は外科医として再スタートを切ることになった。大学病院の着任初日、スタッフたちの前で西川教授が俺のことを紹介してくれた。どうやら同僚医師たちは歓迎ムードではなさそうだ。教授が外科医局から退出すると、早速先制パンチを浴びた。無能な町医者はデスクワークだけしてろ。ネームプレートを見ると、園田とある。クリニックの引き継ぎと並行して、この大学病院の様々なデータを頭に叩き込んできた。園田先生は、この大学の医学部卒業生で、そのままこの大学病院へ就職した生え抜き。俺より年上のエリート医師だと聞いている。
町医者とは無縁の世界を生きてきたんだから、見下して当然だろうと腹も立たない。特定機能病院に勤務していた頃の俺だって、当時同じような状況が起こったら、園田先生と似た反応をしていたかもしれない。とにかく俺は今、内村さんの手術を成功させることに集中しよう。俺がまだクリニックに在籍中、教授の指導の下で別の医師が彼に抗がん剤などの薬物療法をしてくれていた。もちろん俺もその間、手術のシミュレーションなど反復練習をしていた。内村さんの病室を訪ねると、俺のことを歓迎してくれた。主治医として最善を尽くします。一緒に戦いましょう。俺がそう告げると、内村さんは少し目を潤ませた。あらかた教授から聞いていたけど、本当に引き受けてくれるとは。姿を見るまでは信じられなかったよ。内村さんは手を差し出してくれて、固い握手を交わす。その後、手術の準備を進める際にも、逐一園田先生は俺に突っかかってきた。町医者ごときが。いや、町医者のくせに。町医者の分際で。などは耳にタコができるほど聞いた。でも、俺は一向に気にしなかった。俺が何食わぬ顔で平然としているのも、園田先生には気に入らないようだったけど。そして、ついに内村さんの手術が決行される日になった。腫瘍のある位置がとても珍しく、成功した症例も少ない高難度な手術だったので、さすがに緊張した。内村さんにも手術のリスクを十分に説明してある。それでも俺を信頼して命を預けると、手術の同意書にサインしてくれた彼の気持ちに応えたい。長時間にわたる手術は無事に成功した。手術の様子はライブカメラで医局員も見守っていたらしい。俺も研修医時代、勉強のためによく手術見学をしたものだ。彼は何者ですか？園田先生はそう言って、俺が執刀する手術を見て驚愕したそうだ。それもそのはずだ。まず、町医者の俺が執刀することさえ信じていなかったのだから。執刀医は大盛りだと言っておけば、手術が失敗した時に対外的に大学病院の面目が立つ。実際に手術が始まれば、西川教授が執刀して、大森が第二助手あたりを務めるんだろう。手術前には、そう研修医たちに吹聴していたらしいのだ。おい、お前は一体何者なんだ？園田先生は手術を終えた俺に詰め寄ってきた。極限まで神経を使う長時間の手術だったので、さすがに心身ともにクタクタだった。明日必ず話すと約束して、その日は解放してもらった。翌日、質問攻めにあった俺は、医局で同僚たちに過去を明かした。俺が以前勤めていた特定機能病院の名前を告白すると、園田先生は驚きの声を上げた。エリート中のエリート医師が集う病院じゃないか。恐れおののいた様子に、こちらが恐縮してしまった。確かに最先端の治療も取り入れているし、臨床医学界において外科医たちからの注目も集めやすい病院だった。だからこそ俺もやりがいを感じていたのだが、院長を筆頭に腕に自信がある代わりに人格的に問題のある医師が多かったのも事実だ。しかし、町医者を数年間やっていて腕がなまっていたはずだろ。あんな高難度な手術を執刀できるものか？園田先生が疑問に思うのも不思議ではない。実はクリニックで働いている間も、地域の中核病院である総合病院で外科医として何件も手術の執刀を任せてもらっていた。長年クリニックを経営して地域医療を支えていた白鳥先生は、功労者としてみんなから尊敬されていた。
白鳥先生が総合病院の外科部長に話を通してくれて、そういう段取りになったのだ。その総合病院では、経験を積んだ後に独立して開業医になってしまったり、もっと条件のいい病院に引き抜かれていったりして、慢性的に医師不足気味だった。優秀な外科医も数少なかったため、外科医としてのトレーニングを常に怠らなかったのが幸いして、俺も重宝されていたのだ。そんな外科医の形があるとはな。俺はこの大学病院しか知らない。狭い世界だけ見てきたんだな。園田先生は、やっと町医者の存在意義を認めてくれたようだ。今回、内村さんの退院まで見届けたら、またクリニックに戻りたいと思う。大学病院での勤務中も、休憩時間に思い出すのは、クリニックの患者さんのことばかりだった。元気にしているだろうか。公認の医師はちゃんとやってくれているだろうかと気がかりで。もちろん、週に数回はクリニックと連絡を取り合っていた。俺がポロッと戻りたい気持ちがあることを漏らすと、なぜか公認の医師は喜んだ。彼も大学病院から地域に根付いているクリニックに移って、いろいろ思うところがあったらしい。もっと医師不足が深刻な離島や山村などの医療に関わりたいと考え始めたようだ。ありがたいことに、俺には戻れる場所がある。もちろん総合病院へも再び挨拶しに行ってお願いをして、外科医としての道も並行して歩いていきたい。欲張りかもしれないけど、それが俺なりの町医者としての生き方だ。